つきました。いいですね。憧れのエアコンスイッチ。取れました。スポンジがやっぱりもうボロボロになってますね。スポンジこっちもボロボロですね。もうこんな感じですね。こんな感じです。てかどの856もこういうことですか？もうみんななってますね。はい。こんな感じです。まあヒーター臭くなるわけですね、これね。そうですね。風最大にするとこれが出てきちゃって目に入っちゃったりとかして。なるほど。まあ敏感な人だとなんかアレルギーとかなっちゃったりするんでしょうね。反応しちゃいますよね。でこれがすごい汚いんで、今からちょっと面白い映像をお見せします。いきます。はい。取れなかったですか？こんな感じです。ちょっと場所変えると、ほらなんか出ましたね。なんか出ましたよね。すげえ。汚いんですよ。力も吹いたりとかして、これをね、あらかじめ掃除しておいたやつに付け替えます。はい。このスポンジって出るんですか、部品で。スポンジはね、同等品のやつを張り替えてます。一回全部掃除して、でサンブラかけて塗装して、そこからスポンジ張り替えてますね。なので時間の空いてる時にやってます。在庫作っとくってことですね。在庫作っといて、でお客さんにこういう状態を見せてあげたいんで、これはこれで取っといて、お客さんが確認してからばらすようにしてます。なるほど。その辺のハーネスっていうのはもう全然問題ないんですかね。この辺はエアコンなくても使ってる部品なので、ファンが回らないようであれば点検必要ですけども、特に目視と損傷具合で大体 OK になればそのまま使っちゃいますね。こんな感じですね。これが車体につけられるので。もう完成ですね。はい。ちょっと見せてもらっていいですか。はい。これは前の部品から移植をして。そうですね。モーターだけ再使用しました。はい。あとはリビルトのブロワーボックスですね。はい。でさっきのスポンジが張り替えで、口を張り替えたとこれが綺麗なんです。はい。そうなるんですね。これは外気と内気。そうですね。こっちから外気が入ってきて、で内気循環の時は今この状態ですね。これは内気今。内気ですね。外気の時はこれをこういう感じで閉じてこっちから入るように。なので車によってはこの中に葉っぱがいっぱい入ってる時あります。なんか土屋さんのやつって内気外気切り替えるが超重たかったような気がするんですけど。それはワイヤーの問題ですね。ここじゃなくてワイヤー。ワイヤーやった方がいいですね。どうしようかな。あとね、暖気冷気のあれも重いんですよ。そしたらばらした方がいいですか。どうしますか。せっかくだからやっといた方がいいですよね。やりますかね。そしたらパネルばらしですね。そうですか。わかりました。ちょっとどうですか、やってみて。重たいは重たいですね。やっときますか。これはちょっと重たい方ですか。そうですね。ちょっと重たいですね。新品あるかな。なければ油さしていけばいけますけど、ちょっとやりますかね。ばらしたついでだから。はい。ね、せっかくだからこのタイミングでやっちゃう。できないですね。これやんないと。そうなってんだ。こんな感じで取れるので、これはですね、このワイヤーのケーブルの中が一応オイルは入ってないんですけど、硬く重くなっちゃってるね。これも重たいですね。温度調整のところはヒーターコックと、あとこのバルブの調整があるので2個動かしてるんですよ。だから重さが2倍ですね。で外気導入のあ
これですね。このワイヤーもいいんですね。これをちょっと新品あれば交換しちゃった方がいいですね。そんな部品もストックしてるんですか？まだね、もしかしたら在庫あると思うんでちょっと切らしちゃってるかもしれないんですけど、見てきます。ちょっと行きましょう。じゃあそこチェックはもう86のパーツが純正パーツストック相当ある感じ。隠し持ってます。白いのがないの。白いのがないの。と。同じですね。大きいですね。はい、これで完成。はい、完成ですね。何十年前？もう30年、まっす40年。ぐですからね。逆に言うとこれ通すの大変ですよ。曲がってるから。はい。そういうことか。はい。背がつくまであれなんで。そこにですね。この滑らかなことになってね。こんな感じでちょっと重たいんですよね。これなんか硬くて動かないですよ。これは外気導入のやつですね。あ、だからすげえ重かったんだ。重たいですね。何も動かさないでこれですからね。いいですか。はい。まずここ引っ掛けて、落ちないようにナットつけて、こう一本。